静かな平穏な老後っていうのは嘘って思います。一言。ジョン。55からのハッピーライフ。だからこのチャンネルね、55からのハッピーライフっていうコンセプトでチャンネルを立ち上げたんですけど、結構このコンセプトは間違ってないかなって思います。で、本当に幸せだけが人生じゃないんだなって改めて思ったし、幸せじゃないからこそ、あんまりここ強調したくないんですけど、こう幸せを探し求めてる人ってやっぱり幸せじゃない、そういう人たちなんですよ。だから幸せになろうね、幸せになろうねなんて確認してたら、脳がいつの間にか、あ、幸せじゃないっていうふうにキャッチしてしまうので、それは良くないことなんですね。だからそのアファメーションがね、その私は幸せです、私は幸せですとかっていうことを大切ですよっていうやり方もあるんですけど、あんまりそれやりすぎると逆に幸せじゃないっていうふうに脳が気づいちゃうんで、ちょっと微妙なさじ加減があるっていうことは、皆さんにもお伝えしておきたいと思います。このチャンネルではですね、そう、幸せじゃなくてもいいっていう部分も、こう、皆さんにも伝えたいと思います。で、私も実際に本当に毎日いろいろあります。で、そう、なんかこの年になってとかね、本当に思うんですけど、もうこの年になってっていうのは何の、どの年なのって本当思いますよ。もう多分一生死ぬまでこういう人生の葛藤ってあるんだなと思うし、でもそれでもいいんです。で、最近ね、例えばこの間ジョーとの動画で言ってたんですけど、もうこの年になるとって、まあジョーも言ってたけど、みんな話さなくなる悩みとかで、あと実際問題、子育てとか落ち着いてるはずなのに、もう終わったりとかしてるはずなのに、なんかすごく忙しい毎日が。いろいろやることあるし、もう本当に友達と長電話したりとかね、昔はしてたこととか、飲みに行ったりとか、そういうこともなんかだんだんできなくなってるっていうね、なんでこう忙しいんだろうなって思ったりもするし、なんか人の話も聞けなくなったりとかしてくる。で、それは事実だと思うんですよね。だけど、ここで大切なのは、やっぱり、そういう悩みがあったら、自分一人で、こう、悩んでるじゃなくて、それを、自分一人でもいいんですけど、紙に書いたりとか、やっぱり言葉として表現するっていうのはすごく大切だなと思います。紙に、私もね、自分でよくやるんですけど、紙に書いて、なんかこうモヤモヤしてることがあったら紙に書く。で、これかなとかあれかなとか、こうでもないでもないって。で、紙に書いて、あ、そっかっていうふうに思えるまで紙に書くんですよ。で、それで、でもちょっと違うとかね。で、そしたらだんだんすっきりしたりとか、はっきりと問題解決はしてないような感じだけれども、なんかこう、だんだん薄れていったりとかするんで、これはぜひおすすめですね。で、そうなんです。それで、まあ、お誕生日になって、その私もね、まだまだいろいろあります。譲渡もいろいろありますし、やっぱり遠距離だからね、いろいろあるし。でも、それでいろいろあるのを、いろいろあるのがもう嫌だと思って投げ出してしまうと、もうそこで終わってしまうから、まあね、きっといろいろあるのは死ぬまでいろいろあるんだろうなって思いますね。で、それが人生なんだなと思うし、そういういろいろをやっていけるのが家族だと思うんで、もう愛想を尽かさない、そういう相手で、そういうもう嫌な部分もさらけ出せるっていうのが家族だし、
でも家族でももう嫌だっていう人たちもいるしね。でそうなったら距離を置くっていうのも家族でもいいと思うし、でまたくっついたりとか、でそれでいいと思うんです。だから本当になんかね、早くね就活して綺麗にまとめようなんて思うことはもう考えない方がいいと思いました。だから私のこのお誕生日を前にですね、思うことっていうのは、もう本当に人生っていうのはいろいろあるんだなっていうことですそれですね。でいろいろあるけれども、本当にこう老後っていうのはもう今ではね、老後っていうのがそのなんていうんですか、定年も65まで引き延ばされたみたいだし、アメリカだと70歳にそれがまあなっているんですけれども、私も多分ジョーにも言ってるんですけど、70歳までは今のところで働ければいいなっていう、それがもうゴールになってるんですね。なので最後まで現役で、そう、70を過ぎた後でも自分でね、今のところはやめて、その年金がもらえるようになるかもしれないんですけど、やっぱり仕事は好きなこととか、まあ仕事っていうよりもそれが何て言うんですか、ボランティアになるのかもしれないし、そのお金をもらえる仕事じゃなくても社会としての役割っていうものはずっと70以後もキープして、ライフワークとして何か活動ができるような立場の人間になっていたいなと思います。それを今から模索して、今は与えられているお金をもらえる仕事も一生懸命やって、自分でもやりたい仕事を、この YouTube のねアカウントもそうだし、他に何ができるかなっていうのを模索しながら、毎日いろいろあるものをしっかりと向き合って、家族とも向き合って話もして、嫌がらず成長して精進していきたいなと思っています。皆様今日もご視聴どうもありがとうございます。とても嬉しいです。これからもよろしくお願いします。ちょっとでもいいなと思った方はぜひ登録ボタンを押してください。そしてコメントや高評価などもお待ちしております。それではまた次回をお楽しみに。